Are you okay? それでは早速、まず一つ目、レアリー。次に二つ目、But I have many money. そして最後に、And we have a good math teacher. それではこの文をつないで面白い会話を作ってみましょう。こんな戦いの会話のシーンです。ポーカーで勝ちをするとき、まず友達がたくさん勝ちに来たとき、そんなに勝てるのと思ったときのレアリー。そう。しかし自分にはたくさんお金があると見せたいときに役に立つ。But I have many money. Good. 次にさらに確率を計算するために数学の先生まで読んできたときに使う言葉。And I will have good math teacher. Very good. ちょっとこれ戦いの意味間違ってないか。仕事内容こんな社会になっちゃったんだから。それは知らないわ。でもそこでなんだよ改めて正義の味方ってどういう意味？まさかわかんないでやってたけど仮面ライダーでも見てる。なんて言った？それでは皆さん、さようなら。